皆さんどうもこんにちはです、今回も列伝モードやっていきます。前回花公園やったんで、次が長領やね。長領行きましょう。合匹修正来た。五の孫権が大軍五軍数万に対し、守る義軍は数千、はい、長領の策は五軍を効果的に攻撃して退却を誘う。よし行きましょう。清流高原、ああそうか、長領はついとんか。そうね、忘れとった。長領は全部ついてます。孫権以外の五軍全部将の撃破。よし行こう。楽勝やな。そうね、長領は育てとるけんね。数の上では我が軍が不利。しかし気力と覇気二つをもってこの戦勝つ。長文円押して参る。かっこいい。味方を鼓舞、敵の隙をくじく。行くぞ、我らの武勇を見せつけるのだ。ああ、新無双ランもいらんかったな。敵将、討ち取ったり。ああ、そっか、新無双ランもいらんかった。普通の無双ランもでよかった。さすがですね。おい強い。敵将撃ち取ったり。いけるぞ、我らも続け。なんか誰かおる。おらんやね。よし息を上げろ、耐え抜くぞ。どうしたらいいんだ。なんか武将どこにおるんや。他の ちょ待てよ、落ち着け。いいよね、誰もおらんやね。さあ行くぜ。あー、カンネが来た。カンネ倒そう。よし息を上げろ、耐え抜くぞ。かっこええ。さすがですね。敵将撃ち取ったり。よし、あと一人ぐらい来るか。いけるぞ、我らも続け。来た。あー出た、おっさんや。おっさんが3やったら最勇気みたいになっとる。あれこっち行けんの。マジで。ちょっと待って、これ勝敗条件負けなんだ。合皮城の陥落か。やばいな、早倒そう。じゃあ結構危ない。頑張れー長領、頑張れ。Thank you.
はい。Okay. 打ち取ったり。いけるぞ。我らも続け。どっから来た？下か。そんなところから来るん。やばい。士気の低下を防げ。頑張れ。頑張るんだ。なんか黒くない集体。よし、息を上げろ。耐えるぞ。はい。さすがですね。よし。ああ、やばい。これ、いけ。いけ、よし。シュウタイが最後か。よっしゃよっしゃ。なんとか終わった。でんでんでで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 。さあ、ということで無事終わりましたので、今回はここまでにしておきます。ありがとうございました。エンディング見ましょう。かっこいいな。あざなは文言読め字が富裕に優れた忠義の強者だが、主に恵まれず帝元董卓呂布と歴史する。呂布が曹操に敗れると共に斬首されかけるが、劉備と関羽が引き止めたため救われる。曹操は改めて長領を厚く遇した。感じた長領は使えるべき主君を得たと忠誠を誓う。その後長領は北征をはじめ諸戦に活躍して曹操の信頼を深めた。大軍勢を率いた曹操は漢中へ侵攻する。長領を合肥に任じて呉への備えとした。呉は合肥が手薄と見て大軍で攻め寄せた。合肥の将兵はひるむが、長領は曹操の指示に従って出撃を主張する。自ら友軍となって孫権を脅かした。この活躍で義軍の士気は高まり、合肥は守れた。その後も長領は合肥に駐屯して呉に睨みを利かせた。長領の有名は呉で知らぬ者がいないほど広まり、夜泣きする子供には長来代と言って泣き止ませた。曹操の後を継いだ曹丕も長領に敬意を表して厚遇し、長領が病気と聞くと豪華な食事を届けた。一方孫権は病気であれ長領とは対決しないよう命じたと。すげえ。ほうなんや。病気であれ長領とは対決するな。めっちゃ強かったよね。じゃあありがとうございました。バイバイ。